も黒沢楽器福岡みんな天神店アコースティックギター担当の吉沢です。よろしくお願いします。はい、今回のですね動画がですね、最後になりますね、テイラーロードショーの、3本目になります。はい、まあですね、1時間半か2時間ぐらいにわたるトークショーをですね、3回に分けてやったんですけれども、それの最後になりますね。はい、今回の動画の内容ですね、まあ50周年を迎えたテイラーの今後と、あとアンディ・パーズ氏が社長になったことによってこれからの変化について聞きました。あとちょっと気になったところをですねちょいちょい聞いていて、そのうちの一つがブイブレーシングへの挑戦による、まあ決意というか、最初ちょっと怖かったよっていう話を僕がポロッと聞いてみたらいろいろ答えてくれたっていう話ですね。あとはですね、ビルダーズエディションの 324CE というのがですね、サイドバックにアーバンアッシュというのが使ってるんですけれども、それがですね、まあ、アメリカに入っている、街角、まあ、針葉樹林ですねを使っていて、それってどうなんですかってちょっと切り込んでみたんですけど、それもですねしっかりと答え返ってきて非常に参考になったっていう話ですね。でそのままだいたい流れ的には終わっていったはずです。はい、であと最後にですね、アーティストのリンさんっていう方が演奏されて3曲演奏されていて、ちょっと1曲目撮るの失敗しちゃって2曲流れる形にはなってます。まあ、1曲目が彼女のオリジナルの 2曲目もオリジナルなんですけれども、その最後の曲はトライバさんと2人でなんかセッションしてる感じで撮っている感じになります。で、ただ聞くだけではなくてですね、楽器屋目線ですけども、そのリンさんの使ってるギターがですね、カスタムのテーラーでですね、結構な良いものを使ってまして、サイドバックここぼろだったっけな、すごいいいギター使ってるんで、そこも含めて音聞いていただけたらいいかなって感じですね。はい、じゃあ長きにわたる動画になりますけど、これが最後になります。よかったら最後まで見ていただけましたら幸いです。それではどうぞ。これから50周年にあたって、はい、今後やる取り組みとか、あと2010年代以降アンディ・パーズが入社してからの変化とか、ボブ・テイラーさんとカート・リスタクさんという方はまだ現役で、本当に会社に行けばまだまだしょっちゅういらっしゃってるんであれですけど、お二人とも経営それからギターの設計そのものからは、ご退任されてもう僕はもうちょっと長いかな、10年は経ってないかな、まあ、ぐらいのなります。で、さっき言いましたけど、創始が現役っていうすごくユニークな今時期にテイラーがまだある中、2世代目次のテイラーをやっぱ考えていかなきゃいけないっていうのはお二人ともかなり前から実は考えていて、で今は、マスタービルダー兼 CEO ということで、要はそれまでのテイラーは二人三脚で2人で分けてやっていたのを、アンディ・パーさんと1人の方がギターも設計するし会社の経営もするということで1人の方が社長でやってます。で、これはボブさんのすごい強い理念で、テイラー社がこれからも存続していく上で絶対に守んなきゃっていうか、ずっと継続してほしいカルチャーがあって、それはトップが常にギタービルダーでいること、ギターを作る人がトップでいる会社であってほしい、経営だけをやる人だったりお金のことだけ考えている人ではなくて、ギターができる人、ギターを作れる人っていうのは我々がそうだったからこそ継承してもらいたいっていうのをすごく強く思ってます。で、アンディ・パーさんはギタービルダーとして最初に入社するんですよ。で、ボブさんがテイラーの後継ぎになるためにはっていうリストを書くんです。はい、これだけをクリアし、これをクリアした人は俺の後継ぎとして迎えたい。で、その自分のその夢のリストを書くんですけど、それがね、すごいえげつないですよ。すごいんですよ。まずはさっき言いましたけど、独学でやった人。だから自分もそうだったけど、自分の探求心を自分で解決できる人だけだ。はい、で、自分がプレイヤーとしてはボブさんはあんまりギター上手くなかったから、自分になかったものとしては2つあって、1つはプレイヤーとしてプロじゃなきゃいけない。作れるだけじゃなくて、はい、プレイヤーとしてプロレベルじゃないとダメ、はい、で自分はあんまり他の楽器とか興味なかったし知らなかったから、ギターだけじゃなくて楽器についてとにかく詳しい、歴史にも詳しい楽器オタクじゃなきゃいけない、はい、3つ目で、さらにあるんですけど、もう一つは2つここもあるんですけど、職人としての今度してみて、まあ最低でも20年ぐらいのギターを作ってきた、プロとしてギターを作ってきたその職歴が欲しい、はい、自分で独学で始めていなかったんですよ。もうすでに20年やってる人、はい、で30歳以下じゃなきゃいけない、いるかそんなやつ、そうですね。で、もう一つ最後が、
これはアメリカの西海岸サンディエゴという町でできてきた会社で、西海東海岸にあるマーチンさんとは違うんだと。ここにはすごく西海岸の文化が大事だから、地元が一緒じゃなきゃいけない、サンディエゴの出身じゃなきゃいけないって書いて、リストを書いて、こんなやつはいるわけないよなって待ってしまってたんですよ、ずっと、はい、で、アンディ・パーソンは全部クリアしてる。彼は8歳の時にギターを最初に作って、30になる前に入ってきたの、テーラーに、はい、20年以上ギター作ってて、30歳以下だったんです、入ってきたの、はい、それで、で、彼はその6つをクリアしただけではなくて、はい、で、独学で全部やったどころか、学校行ってないんですよ。アメリカってホームスクリーングできるから、そもそも学校に行ってない。だから、で、大学に飛び級で16に入るまで教室ってところに足を踏み入れたことがなかったっていうぐらいの、すごくエキセントリックな人 で、ギター作りを8歳から始めて、もう大学では大学の教授のためにギターを作って、2年間ウェイティングリストがあったっていう、プロのギタービルドだったんですよね。へー。で、その人が6つの条件をクリアしただけだけで、7つ目が実はあって、はい、ミドルネームがテイラーだったんですよ。それでっていう、もう嘘みたいな、漫画みたいな話でもって、で、僕は最初にアンディ・パースと出会ったのが、あのテイラーのナムショーのブースに、あのプレイヤーとしてアンディ・パースの名前が出てたんですね、はい、だからそのギタープレイヤーとして最初の出会いがあって、で、あいつギターも作るらしいなって話を聞いたら、全部クリアするじゃないかって言って、はい、ラブコールをね、ずっと送り続けてたんですよ、はい、でもアンディ・パースはずっと断ってたんですよ。なぜかっていうと、パワーズギターっていう自分のブランドを持ってて、まさに月に1本、それこそ100万とか200万するギターを一人一人のお客さんに会ってカスタムメイドするギターを作ってたんですよ。だから食うにも困らないし、はい、年間に10本か14本ギター作れば、はい、でも2年間ウェイティングリストあるみたいなことやってる中で、なんで俺が大企業のギタービルダーになんなきゃいけないんだって言って、もうずっと断ってた。そうです。でもだからお金にも惑わされて困ってるし、自分のブランドも持ってるしやってるじゃないですか。でもボブさんが言ったのは何かっていうと、お前のギター作るの素晴らしいから俺は声かけてるんだけど、ていうか自分のギタービルダー、自分がギタービルダーとしてボブよりも自分よりもすごいと思ってるから、で、お前今年間に何人の人をハッピーしてるんだって、まあ、10人か12人くらいで、で、うちに来れば20万人の人が年間でハッピーになる、俺はそれだけの工場を持ってて、お前が好きに使えると、お前は一切ギター作り妥協するな、自分が作りたいと思ったギターを俺らは20万本作れる自信がある、だお前のギターを世界中の人に届けようって言って彼は OK だったんです。本当に嘘みたいな話ですけど、これ本当なんですよ。で、だから彼全然そこにいる必要がない人なんですよ。だから外から突然やってきたんですけど、同じボブと同じぐらいやっぱり僕らはリスペクトしてて、はい、だから彼がデザインしたギターが今も全てボブさんのベースになってるギターもありますけど、はい、彼が一からしたデザインももちろんあるんで、はい、で、最近のテーラーのギター、まあ、これなんかそうですけど、これはボブのデザインじゃなくてアンディのデザインなんですけど、あの以前はこの中にボブテーラーさんのサインがあったんですね、ステッカーのところ。で、ある時からこれはもう俺は関係ないと、もう俺は全部手放してアンディが全部やってるから、はい、アンディのサインに切り替えろって言って V クラスになってから、はい、全部アンディパーさんのサインに切り替わりました。へえ、まあ、だから本当に今まだ30代ですけど、40になったのかな、そろそろなってぐらいですけどね。でもびっくりするぐらい、あの交代劇も面白い話でした。そうですね、それももっと広まってほしいな、ね、あの今日僕それで話してるんで、この後ずっと話してください。いや、我々からすると急にアンディ・パワーズと仲良くなったなって。あのごめんなさい、僕もこれあの僕の口からしか話せないっていう、あのマドロックスさんもあるんですけど、僕が今日話してることは全部本人たちから聞いたんです。全部また聞き一つもないです。僕かアンディかカートさんと直接の話しか今日はしてないので、はい、それはあので次ですから僕は挟んでですけど、だそのぐらいの距離感だっていうことはテーラーならではです。やっぱり創始者が生きてるっていうところの一番の僕は面白さだと思って。そうですね、うん、その話で、そのだから V ブレッシングって急にやったなと思ったんですけど、要はあのアンディ・パーさん個人ルシア的な立ち位置だったから V ブレッシングが生まれたんです。個人ルシアって結構 V、はいはい、ブレッシング変えるじゃないですか。あのテーラーっていうアメリカ全米でシェアナンバーワンのギターメーカーっていう立ち位置と、はい、え、ここまで常識変えてくるの大丈夫なのっていう不安とのそのバランス感覚っていう
か、僕らから現場からしてみれば、はい、もう X 全部やめます、V クラスに切り替えます、みたいな、そうですし、大丈夫なのみたいなっていうのは、もう日常茶飯事ですよ。っていうのは、でも、テーラーが支持されてる一番の理由は、革新的なメーカーだった。要するに、今までこうだったから、そのキープコンセプトじゃなくて、新しいことやってこうよっていうことが評価されてるっていうことあれだし、僕、テーラーにアンディが入ってきて、最初の数年間は、アンディさんは僕が作ってきたギターをファインチューニングするっていう立ち位置で、覚えてるかどうかわからないですけど、最後のエクスプレッシングのギターはアンディが全部手を入れて、あれめちゃくちゃいいんですよ。あの一番最後のエクスプレッシングのテーラーのシリーズって、そのいいとこ取りで、僕の作った X の音楽にアンディがちゃんと手入れてるんで、で、アンディがそれをやり終わった後に、なんか気抜けちゃったんですって、要するにやることやったと。テーラーの今まで既存のラインナップ、僕が作ったものをベースに、僕ができることは全部やったと。だけど僕がテーラーに入ってきた理由は、もともと雇われた理由はそれじゃないと。まあ、僕は一ギタービルダーとして新しいことやれって言われたんだからって言って、そこでV クラシックのずっと温めてきたアイデアを初めて形にしたんですね。で、最初の試作機を作ってボブに持ってった時に、ボブが最初に言ったことが、なんで俺が思いつかなかったんだって言って、そのぐらいすごくシンプルで、はい、X が当たり前だと思ってたのに、ブレーシングがこう V 型に入ってきて、テーラーになったんですよ。で、そのぐらい、あ、こういう発想なのねって思ったけど、僕はもうずっと X が当たり前だと思ってて、はい、僕がこれだけオリジナルとオリジナルって言ってた自分ですら、はい、X プレッシングに関しては疑う余地がなかったのに、はい、これはすごいって言って、で、僕が押したそうです、やれやれって。だからその数モデルとかっていうんじゃなくて、最初に出たのは1モデルだけだったんですけど、その時に何年かかけてロードマップで全部 V にしますって発表しちゃったんですよ、はい、たまたまお店に X とかあった時ですよ、まだ在庫であるのに、はい、もう2年ぐらいかけて全部 V に変えますって言っちゃったんで、そうです、ね、うん、だからそのぐらいボブとしてはあの嬉しかったみたいで、ボブ自体がもともと V ブレーシング出た時にボブが言ってた、最初に僕らに言ったのが、あの X なんでやめたんですかって言ったら、みんな盲目なんだねって、あのすごいこと言ってて、マーチンとか他に対してちょっと挑戦状みたいに言ってたけど、もともとボブ自体も盲目だった。いやいや、もう本当そうです。あの挑戦状っていうか、僕ね、あの2年間コロナ中にライブ、こういうイベントができなかった時に、ボブテーラーを招いて Zoom で僕あのやってるんですよ、はい、あのロードショーを、はい、日本版のロードショーに出てくれてる2回ぐらい、でアーカイブ残ってるの探してみてください、すごい面白いん でその時にあのすごく僕涙出るぐらい嬉しかったことがあって、はい、その時僕が言ったのが、その初めて僕はマーチンをちゃんと勧められるようになったんですよ。もしテーラーを売ってる人間としてはやっぱりどっかで買ってもらいたいと思ってるわけですから、はい、だからやっぱりこっちもいいですよみたいなっていう、そういうなんか変な色気が出ちゃう、はい、だけど X ブレーシングでドレッドノートが好きだったら絶対にマーチンを買える、うちにはないから、はい、今本当ないんですよ、うちないんですよ。だからそこでマーチンにとってもこれはいい、そこでの争いはもうない、争いはないし、音の違いでもってお互いにちゃんと居場所ができた、はい、僕は40年かけて、はい、もちろんテーラーネックとか作ったけども、はい、アンディが V クラスを作ってくれたから、はい、真のオリジナルの音になった、はい、テーラーの今のギターは全然被らないですよね、あ、まあ、そうマーチンの音と1ミリも被らない、はい、だから好き嫌い、お客さんのいいと思う音がマーチンにあれば、ここでベストなマーチンはここでも買えるし、ベストなテーラーはここでも買えるしという、どっちも売れますみたいな、本当にだ、それはすごいなと思って、それが言える人ってすごいなと思って、だからすごくその時にあのマーチンの話を一生懸命してましたね、 V クラスの話をしながら、結構情熱的ですね、うん、うん、すごく、だからお互いにやっぱり切磋琢磨してないと、はい、まあ、もちろん僕らの方が全然後輩ではありますけれども、はい、今やっぱお互いにすごくあの意識し合ってやってるのは間違いないんで、常に1位2位はやっぱ争ってるメーカーなんで、うん、そこまで考えると今後どうしていこうみたいなもう決まってたりするんですかね、ちょっとこれがね、まあ、これがテーラーイズムというか、はい、あの決まってるようで決まってないって決まってるんですよね。要はどういうことかっていうと、そのテーラーの口癖というか、まあ、アンディを筆頭にみんな言うんですけど、僕らがですごくね、あのキザっぽく聞こえるし、なんか言葉だけに聞こえちゃうかもしれないんですけど、はい、僕らが作るベストなギターは明日作るギターだってよく言うんですね、はあはあ、だから今現存のテクノロジーで作れるベストなギターはこれ並んでるけれども、はい、間違いなく明日作るギターはいいギターだと思ってるのがあって、はい、そういう意味で言うと、その
まあ、確実に明日未来作るギターに期待してみてください。ただそれが何かっていうのは、はい、本当にね、日常的に変わってるというか、さすがに分刻みとは言わないですけど、あこうなんだと思ったらこれは出さないんだとか、だから僕らも工場にお邪魔するたんびに、プロトタイプを見せてもらったりとか、はい、あこんなの今開発してるんだよねみたいな、でそれが日の目に出る時もあればそうじゃない時もあるんで、ただ、今日言えることは50周年のモデルがまだ全部出きってないので、はい、後半、まだまだサプライズギターがあることは、あこれから、はい、また出てくるんですか、はい、前半まだ出きったところでね、後半はね、ちょっと多分楽しみ、この10月からこの9月から先でまた出てくるんですか、はい、まだ発表になってないんだ、まだ出るんですか、すごい、ありますよ、今年はやりますよいやもう今日聞いてる話でもまだまだこう革命途中だな、もうさっきの、トヨタに負けてるって言って時点でまだトヨタに勝つ気でいますか、そうですね、だからいくつかマイルストーンがあって、はい、例えばテーラーの塗装の仕方ってすごくその車の塗装に影響を受けてるんですよ、まあ、カリフォルニアってアメリカでも一番その環境規制が厳しい州っていうのもあるんですけど、今もうラッカーも吹けないんですよね、メンダーさんぐらいしか吹けないんじゃないかな、その昔ながらの伝統芸能として認められるところじゃなくても吹けなかったりするので、はい、ポリベースでどうやってその、環境の負担を、ね、限りなくゼロにしつつ、なおかつ機能のありをしっかりするかということで、はい、静電気の仕組みでもって、ボディにプラスだっけ、ボディにプラスをチャージして、で塗装にマイナスをチャージして、こうシャーってつくようになってね、それで車の塗装と一緒なんですよね、はい、でそれをギターメーカーとして採用していて、はい、すごく無駄なく、はい、空気汚染もなく塗装してるんですけど、何年か前に、はい、見に行ったらトヨタの人たちが見学に来てるんですよ、テーラーの工場、はい、で3年後にあるんですよね、トヨタの工場って、だから逆が起こってるんですよ今、その車のメーカーも注目してて、はい、だから僕も手前味噌で申し訳ないですけど、日本でもテーラーの環境問題の取り組みはすごく大きく評価されてて、はい、僕三菱電機さんからインタビュー受けました、テーラーの取り組みについて、テーラーのことを、テーラーのことをどういうふうに取り組んでるんですか、我々もプラスチックの再生をしてるんで、はい、テーラーがどうやってアメリカの政府から表彰されたのかみたいな話を聞きたいっていう、はい、まあ、そういう意味で言うと、まあ、ギターメーカーの枠を超えてやっぱりやってるっていうのは、その革新性みたいなものに関してはいろんなところで評価されてるのかなっていう感じはしますけどね、すごいですね、いやもう本当にこれからですけど、だからまあそういう意味で言うと日本でもこれから自分たちのブランドとして、皆さんにもう一回一から、ね、お付き合いさせてもらうっていう意味で言うと、はい、日本でのやり方もね、いろいろな新しいやり方を考えていかなきゃなと思ってますから、はい、そうですね、これからもっと広めていただいて、はい、切磋琢磨して、はい、そうですよ、アーチに足りてるもんなんですけどいや切磋琢磨して、いやいや、本当にこうやってイベント開いていただいて嬉しいですし、はい、一緒にいやもうありがとうございます、はい、喋りすぎたんですけどギター大丈夫ですか、ちょっといつあといいですか、何本か紹介して、テーラーはサンディエゴというアメリカの西海岸で生まれたメーカーなので、西海岸の文化を大事にしたいっていう思いと、あとは自社でやっぱり自分たちで何でもやりたいということで、 OEM 生産、いわゆるその設計図だけをギターを作ってる工場に投げてテーラーのスペックで作ってくださいということをやってません。で自社自分たちでメキシコに工場を持ってます。で、どういう住み分けかっていうと、300シリーズ、テーラーの300番台から上のシリーズは単板でできてます。で、単板でできてるギターは全部 USA 製です。で、200シリーズから下のギターは、200、100、それからさっきご紹介した GS2 とかベイビーテーラーとかはメキシコ製で作ってます。メキシコは単板を使わず、3枚の木を貼り合わせたレイヤードウッドで作ってるという意味でメキシコ製です。で自社で持ってるっていうのはどういうことかっていうと、メキシコ製のギターって実は同じクオリティで作ってるんですよ。安いのは人件費とその材が安いからっていうだけでもって、工場長から含めそれぞれの責任者、部署の責任者、組み立ての責任者、塗装の責任者、同じ人なんですね。なぜかっていうと車で1時間のところにあるから、月曜日はアメリカ側を見て火曜日はメキシコを見てっていう、同じ人が見るっていう設計をしてる工場の場所から、だからその同クオリティで作ってプレイアビリティみたいなものは差がないものを作りたいということで、今日は何本かメキシコ製のギターも紹介したので持ってきました、はい、でメキシコ製のギターといえば GA のやつがやっぱり有名だったんですけど、テーラーのドレッドノートシェイプ、この GP が出ました。117、これめちゃくちゃいいです。
僕自腹で買いましたでこれはテーラーの C ブレーシングっていう第3のブレーシング肩持ちなんですけど V ブレーシングの1本だけになってるやつの第1号です。将来多分ファーストエディションで価値が出るんじゃないかなと思うんですけどC ブレーシングのブレーシングをメキシコ製で採用したのはこれ第1で、この大きいボディのギターって今までなかったんでこれ117っていうことですね。それから皆さんでリクエストがすごく多かったメキシコ製で GC ないの出ました。これ2番シリーズですね。さっき言ったテイラーのオリジナルシェイプの第1号だったやつのこれは小さいボディなんでちょっとあの柔らかいタッチで綺麗になってくれてるギターなんで、まあ、合板とはいえすごく小さいボディのキャラクターはそのまんま出てると思うので、で今はマイクで拾ってますけどもピックアップで出した時はさっきあの GSB でデモンストレーションしたようにすごくいい音がします。で、あ、いい音って言っちゃいけない、すごくパワフルな音がします。で、テーラーがその自社で全てを作ることにこだわってる一つの表れとしてそのレイヤードウッドのプレスも自分たちでやってます。でプレスするときにもすでにテーラー あの200シリーズ化で有名なこのリアにですねこう少しこうくぼみがかなり大きなくぼみがついてるんですね。でこれは理由が2つあって、まずは音のプロジェクション大きな音でもって遠くに届くような設計になってます。それと強度ですね。これテーラーのギターのバックがどれだけ強いかを証明するためにテーラーの200シリーズ以下のギターにはあれがあのブレーシングリアブレーシング入ってません。バックブレーシングなしです。見たと何も入ってないですね。大きいボディ のフルサイズのものにも入ってないんですよ。これはテーラーのメキシコ製のギターを日本で紹介したものですね。あとは、さっきちょっと弾きましたけどさっきの117は自腹で買って、これはもうちょっとお金たまったら自腹で買いたいシリーズ第2弾シリーズのビルダーデディションで、映画で言うと、ディレクターズカットみたいな、要するに DVD で出た時に本当はこうしたかったんだよねみたいな、プレイヤー目線でこういうところをちょっと手入れればカスタマイズすればもっと弾きやすくなるよねってスペックが詰まってるのがこのビルダーデディションです。300シリーズをベースにしながらもこういうアームレストがついてたり、さっきご紹介したハイポジションが弾きやすくなったりで、フィニッシュがねこれサイレントサテンフィニッシュってこれだけのフィニッシュになってて、サイレントって名前がついてるんですけど、サテンフィニッシュなんですけど絹ずれのとこほとんどしないでしょ。グロスフィニッシュってキュッキュッと音するじゃないですか。でレコーディングするとき入っちゃうんですよ、キュッキュッって。それがないようなフィニッシュになってたりとか、すごくこだわりなんですけど、このギターを紹介したもう一つの理由は材なんですよ。これバックとサイドに今すごく音的にはまあ、 あの好き嫌いの好み分かれても皆さんそのマホガニチップだったりすごく枯れてあったかい音がしてるねみたいなコメントを聞いたら、僕も音が好きでこのギター選んでるんですけど、これアーバンアッシュって多分皆さんあんまり聞いたことない木を使ってるんですね。アーバンアッシュ、キャメルアッシュっていうのは学術名でキャメルアッシュって言うんですけど、実はこれカリフォルニアの街路樹なんですよ。で街路樹ってどういう印象ですか。その普段僕らが街路樹って言葉にギターと関係なく、はい、いやもうただ生えてる木、要するに、まあ、一つは街中ですね、都市部で生えてる木っていうのがまずはそうだと思いますし、街路樹って皆さん普段恩恵を受けてるなっていう感じはすると思うんですけど、街路樹の恩恵を受ける時ってどういう時ですか。例えばなんで生えてる、公園とかその国道沿いに生えてる街路樹ってなぜ生えてるんですか。僕ら植えますか。あんま考えたことない。考えたんですよ。でもまあ例えば日差しを遮ってくれるとか、もちろん環境的なこともありますし、まあいろんな意味でその生きてる都市部に緑を増やそうということであると思うんですけど、逆にそのよく街路樹が切られちゃったりとか台風で倒れたってニュース聞きますよね。その後のことを考えたことあります皆さん。街路樹なんか
400年の木が倒れちゃった悲しいっていうところまでニュースで読むんですけど、その後のことってほとんど考えないじゃないですか。でボブとアンディが考え出したのはそれで、カリフォルニアの街路樹ってどこ行っちゃうんだろうねって。で実はカリフォルニアも一緒で、街路樹って切った後ってほとんど使い道 なかったんですよ今までは。で街路樹ってまあおがくずとか肥料になるぐらいなので、何の価値もないものだと思われてたんですけど、実は調べてみるとギターの材になりうるどころかめちゃくちゃいい木がいっぱいあることが分かったんですね。でこの第1弾がこのアーバンアッシュで、これはトロピカルマホガニーの一種でもって、もともとそのもう今はなかなか結構手に入りづらいマホガニーとすごく特性が似てるんですよ。もともとメキシコの木なんですけども、でそれが今までは街路樹としてだけ使われてきたものを、じゃあ我々がギターの材としてちゃんと紹介すれば何が起こるかっていうと、商業的価値が街路樹の生命が終わったとつくと、だから都市部に緑を増やすインセンティブになるんです。皆さんがこれ増やそう、これは生えてるうちだけじゃなくて切り終わった後にいいギターになると。だからこれ安いギターではないです、安いギターではないんですけれども、こういうことをテイラーが広めていることによって、本当にいわゆる発展途上国と言われている木を切り崩していって、次の国次の国っていうのをもうやめようということで、テイラーはローズウッドの木だったり、まあ、他のギターは作り続けますけど増やす、もう増産はしません。それよりも新しい木をどんどん紹介していくということに今取り組んでいて、未来の話でいうとそこですね。これから多分、今まで以上に新しい木を紹介する立場にまたなってくるかなと思ってますし、もともとサペレとかオーバンコールっていう名前を使い出すのもテイラーが最初なんで今でこそ結構当たり前になりましたけど、アーバンッシュはあれですね、あの店側の話だと申し訳ないですけど、最初街路樹と思ってえって思ってた、本当にとうとう街角の木に手だったんだと思ったんですけど、意外と人気です。あの接客する時に、あの僕らも半信半疑だからいいですよとは言わないで街角の木って言って最初笑ってたんですけどお客さんが特に40代以降の年配の方がこの音いいね、結構粘り気のあることで意外といいです。実はだから結構弾いてみる価値があります。僕それすごく大事なポイントだと思ってて、僕これもボブから直接聞いた話なんですけど、このギターが出たのは2020年のナムショーだったんですね、はい、で僕すっげえ普通の人は絶対ボブに聞かない質問をつけづけ聞くキャラになってたんで、もうすでに、はい、テーラー の社員の人たちも言えなかったことを僕直接聞いたんですよ、はい、でもぶっちゃけ昨日までおがくずだったギターに木に40万ですって言ってみんなお金出すのって言ったんですよ、はいはい、そしたら笑いながら言うんですよ、まさきお前俺たちはエボニーだのローズウッドだのありがたがって使ってるけど、インド行ってみろアフリカ行ってみろみんな薪だぞって言うんですよ。へえ、エボニーなんかもう薪って言ってたから、カバルの中行ったら死ぬほど生えてるわけだから、その色がついてて買ってくれないやつもいる薪なんですよ。ローズウッドとかもガンガン燃やしてるんで、そのだから結局身近にあるからみんな価値がないと思ってるわけでもって、その近くにあっていいものがあるんだから使っていける、しかもテイラーはそれができるポジションにいるマーケットリーダーだから、テイラーがちゃんといいギターを作っていい音のギターを作ればこの木は価値があるって思える立場に、それはギターを1本とか2本しか作れない人だったらその立ち位置には立てないけど、マーケットリーダーだからそうできるって言ってて、10年後にはもうこの話はしたくない、もうみんなやってるようになっててほしいし、で必ずどこのメーカーもやるって言ってたんですよ、予言してたんですよ。そしたら一昨年ぐらいにフェンダーさん出しましたよね、ディズニーランドの街路樹で限定シリーズ出してましたけど、やっぱりやります、みんなやってます今、そのパイオニア的な立ち位置としてはそれをまた続けていきたいなと思って、はい、そのところですか。あとちょっと皆さんの方からなんか質問あればと思ったんですけど、最後なんか質問ある方いらっしゃいますかね。何でもいいですよ、なんかリーチャーにバトンタッチする前に。なんかあれですか、ちょっとシャイなんで。はい、シャイですけど、今日明日は今回は僕らこのイベントの一部としてね、学祭のイベントとして呼ばれているので、僕たちは明日もいるので、さっきも冒頭にも言いましたけども、個人的にいろいろ話がしたいとか、あとはギターを選んでほしいとか、いろいろそういうことのアドバイスもできると思うんで、はい、終わった後もぜひ声をかけてください。はい、はい、じゃあそうですね、はい、じゃあ今日すいません、トークショーでは本当にありがとうございました。ありがとうございます。
田さんに大きな拍手を、はい、ありがとうございます。最初としてはすごい大事です。ありがとうございます。次は、未練という私が初めて書いた曲を歌いたいと思います。聴いてください。僕はそんなことをしないよって慰めてくれたあの時の私はバカだ。寂しい時に隣にいてあげるって一番いてほしい時に君はいないんだ。君
てください。今日は、ステージリンの時間を終わりたいと思います。ありがとうございました。しょうがないや。